おっさんのくしゃみが爆音な理由知ってた？くしゃみをした時、誰か噂してると思ってしまうお前らへ、マジレスすると特級汚物のお前らの話なんて1000年に一度も出てきません。今日もこんにちは。純正かと思って振り返ったらおっさんのくしゃみだった経験はないですか？できれば治安維持のために爆音とともにそのままお前らを狙撃してもらいたいところですが、この爆音実はちゃんとした理由があるんです。くしゃみは呼吸筋が収縮することにより起きますが、筋肉量の多い男性の方が女性よりも大きな音が出やすいんです。そして加齢によりくしゃみが出ないように抑え込む力は衰える一方で、呼吸筋はそこまで顕著に衰えないので、結果的におっさんのくしゃみが大きい音になってしまうということだったんです。ちなみにくしゃみは鼻から異物が入った時の反射ですが、鼻毛が鼻から溢れ出た守備力特化型のお前らが何をくしゃみすることがあるのでしょうか？